です。どうも、アクションズのタガプチューズのアレデです。はい、どうも皆さん。はい。大食い YouTuber の1週間密着で何キロ太るのはい、今回、密着シリーズ第2弾ということで、はい、今回はですね、僕にフォーカスした密着をやっていこうかなと思います。はい。で、今回の密着なんですけども、まあ大食い YouTuber と言わせてもらってます。僕まあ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 大食いしますから。はい。これファンからいただいた情報なんですけども、雑誌かな、雑誌かなんとかサイトの中の大食い YouTuber ランキングに俺らランクインしてました。そこラスカルさんとか、大食い YouTuber とフードファイターが混合しちゃってる時になって、俺らだけ違う、俺らだけなんか間違いない、属性違う、エンタメ大食い、エンタメ大食いだね。ということで僕の、密着なんですけども、もう終わってるんです。そうですね。だいぶもう2週間、1週間前ぐらい、天下一品とか撮ってる時だったからね。そう、だから第1週、まだダイエットしてないから俺。そうだね、だから痩せてない、痩せてない1週間僕に密着していきたいと思います。はい。で、これから皆さんにね、VTR 見てもらって何キロ太ったのかを、行っていきたいと思います。はい。おー、じゃあ早速皆さんには VTR 見てもらいたいと思います。それではいきます。それでは体重測っていきたいと思います。いきます。お洋服もね、あとカメラも持ってます。はい、 71.6kg。 まあ70ちょっとか、全部引いたら。まあでも今回はこの体重から何キロ太るのか検証していきたいと思います。おはようございます。おはようございます。おはようございます。今日は夏ですか？今日も真夏ですね。真夏ですね。T シャツでもいいんですけども。というわけで1日目ですね。密着1日目は、撮影日というわけで、お今回の比較は、天一、天下一品。はい、天下一品で1万円企画を久しぶりにやろうかなと。1万円企画っていうのがもう最近ぬるゲーになりつつあるじゃないですか、この YouTube 界。あるある。なんですけども、やっぱこういうラーメン屋というね、概念はやっぱ1人1杯がさ決まってるじゃないですか。その中の1万円企画は結構きついんじゃないのっていう、まあ、サイドメニューもあるんでね、ちょっと、まあ、今日はゴリゴリの大食い企画ということで、やっていきたいと思います。頑張りましょう。君らもちょっとなんかレンゲ高そうなぐらい取ってるし、サブローですね。いただきます。お疲れ様でした。お疲れ様でした。いや、意外とイージーかと思ったんですけど、後々の胃もたれがすごいんですよね。あ、もたれる系ではあるの。絶対豚骨がやっぱね来てますね。てな感じで今日は撮影終了です。はい、お疲れ様でした。今日今で現状でどんぐらい食ったと思う？カロリー、まずラーメン2杯食って、2杯マスク食ったでしょ。で餃子も食って、まあ、2000円超えてるよね。まあ、あとは計算しといて。わかったわかった。もし今日帰ってたなんか食べるときは基本カメラ回します。じゃあ、頑張ってください。頑張ります。誰がリタや。どうも、メインフェイズのリタです。メインフェイズのチャンネル登録お願いします。よろしくお願いします。ハルキのチャンネルもチャンネル登録よろしくお願いします。というわけで、メインフェイズの家に来ました。マジか、来んなよ。あ、ちょっとごめん。バターチキンカレーと和風ツナマヨ。もう時刻はですね、1時7分なんですけど、ね、あらら、こんな時間帯にね、食べたらニキビ&太るんですけども、ね、企画なので、頑張って食べたいと思います。あ、というか頑張ってないわ、普通にお腹空いてるので食べます。うん、ま、マカワクくんカレー美味しいです。そんな感じじゃないじゃん、リアルで行こう。そっか、密着、そう、リアル一番得意よ。密着先輩がいたわ、うん、作っちゃいけないんだっけ、密着。そう、俺なら、うん、うまいねぐらいだ。あ、そっか、うん、美味しい、うまいねとか、そのセブンにこびんね。だから密着だからね、はい、素を見せないといけないよね。美味しいんだよ。ザトン。いやー、セブンの辛子明太子が一番美味しいから、ね、めちゃめちゃ食べてるな、俺。一番好きな食べ物なんだよ。一番好きな食べ物ラーメン。ラーメン言うな、俺です。知ってるけどさ。バターチキンカレー大食いリレー。何、大食いリレー。食べ終わったらコンビまで走って行って、もう買ってきて、ね、めっちゃこと言うたやん。だから企画っぽくしなくていいの、この企画は。そうなの。普通に私生活を見せればいいの。そうなの。そう、まあ、悪縁ってそんな感じじゃん、サムネイルとかのところに。そうなんやね。発狂した発狂した、思い出して。よーい、なんです。いや、もう本当に、いや、ほんとに。あのね、普通の気がってやってたよ。
うん、これ1週間めっちゃ食っていう素を見せたい。これ良くないタイマー使ってボケるの、うん、めちゃめちゃいい、いいボケだったよね、うん、今アクセントくれました。これ何だっていいんだよ。いいのもう普通に食べててほしいの。入れ付けの人がいいんだ。ん、好きな人がいないですよ。あ、いないんだ。いるよ、めっちゃ彼女。うわぁ、え、みんな5回飲むからな、みんな5回飲むから。ちょっとめっちゃ遊んでますよ。みんなに言われるんだよね。ちょっとうちはなんか俺が遊んでるみたいな。遊んでないから。俺でも遊べない、俺コミュ障だからさ、女の子に。は？いや、それ嘘やん。嘘やん。それずるいわ。だってお前、だってお前お前飲み会終わりさ、ってない。これ編集だね。俺。ああ、ずるだ。いいつけるわ。全部使えるわけないだろ。マジかお前は。リアルを届けようよ。ないな。食べましょう。いただきます。いただきます。アップルパイ焼きたて。はい、ただいまの時刻が11時です。ちょっと編集の方をね、やってまして、お腹が空いたのでご飯を食べたいと思います。まあ今日の撮影をね、あの後終わってね、帰ってきていろいろ撮影のエンディングとか撮っておりまして、なんだかんだ7時ぐらいに終わって、そっから編集やなんやかんやしてました。まず食べるのはこちら、ご飯のレンチンのやつですね。287キロカロリー、ナッツーとジャマゴ、これが至高ですね。本当は味噌汁やろうと思ったんだけど、お湯沸かすのめんどくさくて、まあ、普段から別にそんなめちゃめちゃ体に悪いものをねずっと食べてるわけじゃないので、こういう納豆とか、まあ今日はないんですけどサラダとかね、コンビニでよく買って食べてるんで、いただきます。ここにキムチとネギがあったらもっと最強なんだけど、うん、うみゃ、ごちそうさまでした。というわけでね、今日1日で取ったカロリーをちょっと発表しようかなと思います。2363キロカロリー、意外と少ないですね。平均ぐらいかな。まあ糖質とかちょっとすごそうなんですけど、はい、そんな感じで明日も撮影なのでね、明日もカメラ回していきたいと思います。おやすみなさい。おはようございます。おはよう。おはようございます。密着3日目です。何の密着？1週間の大食い YouTuber の。あ、そっちね。あ、2つ回ってたっけ。あ、情熱大陸かと思っちゃった。急にテレビなの俺ら。というわけでですね、今日の企画はですね、1キロエンドレス企画ですね。僕がね、もうすぐダイエットシーズン入っちゃうんで。はい、だからゴリゴリの大食いを今回やっとこうかなと。まあ、かなり来ると思うので皆さん期待しててください。頑張ろう。頑張りましょう。重いっすね。軽くはね。はい、というわけで、あの後ですね、帰ってきて、そのままね、友達とね、ご飯に行こうと思いまして、この間の1週間密着やってた時もね、来たお店なんですけど、こちら、ちょっとあんまお腹が空いてなくて、焼肉サラダ、L サイズを頼みました。で、ちなみに今日の友達も、あれ、前回、両倒しの子が増えて、両田さんと、はい、で、これ、こそうとさん、これやばいよ、そうとさんです。いただきます。喋っていいよ、普通にしてっていい感じじゃない。俺ら気使える男だからね。どう食っていいよ。ありがとう匠、ありがとう。1週間密着してた。そうなの？俺の俺の俺の誰が組むの？はい、皆さんこんばんは。お家に帰ってきました。それでですね、今日取ったカロリーがね、先ほど計算したんですけども、だいたい3353キロカロリーですね。普通に大食い企画で取ったのが2500、600ぐらいで、さっき食べたし、サラダにはね、牛肉がめちゃめちゃ乗ってて、卵とかも乗ったので、結構まあカロリーあるんじゃないかと、まあ予想でなんですけども、まあだいたい3353キロカロリーぐらい食べました。今日はちょっと食べた方かな。はい、ちょっと明日ね、撮影じゃなくてお休みなんで、編集日なんですけども、ちょっと僕はね、美容室の方にね、行きたいと思いまして、もう見ればわかるでしょ、この髪の長さ。はい、今日はもうこれにて終わりでございます。ではまた明日お会いしましょう。おやすみなさい。はい、おはようございます。というわけで密着4日目、4日目でございます。それでは今日のね、予定はですね、この後美容室に行くんですけども、その前にね、朝ごはん兼昼ごはんを食べたいと思います。コンビニにて和風ツナマヨネーズのおにぎり1個とピザマン1個です。はい、昼これだけ。
朝昼これだけ。もう移動しないといけないんでパパって食べるものをコンビニで買いました。夜ご飯はねちょっと食べたいと思うからちゃんと、まあ、俺が食べたいから食べに行くわけです。じゃあおにぎりいただきます。うまっ。昨日めっちゃ暑かったのに今めっちゃ寒いんだけど、温暖差えぐくね。昨日より10度ぐらい寒い。えっ、ごちそうさまでした。ではまた次のご飯でお会いしましょう。バイバイ。はい、というわけで髪切ってもらいました。おかゆをちょっと入れてもらいました。久しぶりの赤ですね。はい、めちゃめちゃ今お腹空いてます。ただいまの時刻が6時半です。なんでちょっと柏の方にね行ってラーメン屋をね、食べたいと思います。お腹的にはね二郎ラーメン食べたいので、二郎ラーメン空いてたらね、食べたいと思います。ではここから1時間かけて柏に戻ります。はい、皆さん5日目でございます。おはようございます。今日はですね、撮影が本当はあったんですけど、ちょっとね編集の方がね、終わんないっていうことで今日は編集日になりました。2本動画作んないといけなくて、今日なので、ね、今日マジずっと編集をするっていう日です。朝からちょっと忙しくて編集やってて、お昼になったんでちょっと今からご飯を食べようかなと思いまして、カレーうどんをコンビニに買ってきたんでね、食べたいと思います。今日の動画担当俺なんで、まずそれを終わらせて明日の動画も終わらせないといけなくて、提供のやつも仕上げないと。いい匂い、食欲をそするこの匂いね。いただきます。昨日の二郎ラーメンがちょっとうますぎて、ね、もう一回食べたいなって思っちゃったんですけど、さすがに2日連続二郎はやばいんでやめときます。まあ、というような感じで今日は編集をいっぱいやる日ということです。またなんか食べるときに回したいと思います。じゃあ、はい、ただいまの時刻4時です。ちょっと小腹が空いたのでこちらごめん、ありがとうございます。やばい、ちょっとね編集が早くやんないと終わらない。いただきます。顔の方が編集するぜ。こんだけもう止める時間がないんだ。ではまた何時間後にお会いしましょう。皆さん、ただいまの時刻は9時ですね。編集とかもろもろ終わってお風呂にも入りました。めちゃめちゃお腹空いたんで、これからご飯の方を作っていきたいと思います。めっちゃ前コストコの企画でやったプルコギがねラスト残ってたんで、これをもう炒めてご飯乗せて食べたいと思います。うめえもん全部乗せて丼です。プルコギに、卵にマヨネーズも絶対うまいです。男飯、お味噌汁と納豆です。今日はね体力使ったから編集しかしないけど、こういう日はね、がっつり肉を食べるのがいいんですよ。いただきます。ああ、うまい。これでこれ、卵をピシュ。ああ、やばい。うまっ。これは高カロリー、1000キロぐらいあると思う。全然、撮影日の方がカロリーを取るからこんなの可愛い方なのよ。はい、皆さん、ただいまの時刻が1時56分、もうすぐ2時ですね。今日はもう寝ようかなと思います。で、今日取ったカロリーなんですけど、まあ、大体2000キロカロリーぐらいです。まあ2000はどうなんだろう、多いのか少ないのか分かんないんですけど、こんな感じの食生活でした。めちゃめちゃ不健康ですよね、ごめんなさい。ここにほら右上に来ちゃった。で、明日なんですけども、明日はですねコラボ撮影がありまして、タクマインというね、YouTuber。その時に大食い撮影がありまして、その時にもちょっと回そうかなとか思ったりしてます。うん、めちゃめちゃ赤いね、ニキビ。すごくニキビ赤い。じゃあもう寝たいと思います。眠いんで。おやすみなさい。おはようございます。というわけで密着の最終日でございます。夕方から撮影が入ってまして、まあそれまでちょっと編集の方をして、そのまま撮影に行くっていう感じですね。中途半端に4時ぐらいから撮影なので、今なんかめちゃめちゃ食べちゃうとね、お腹いっぱいになってね、本領発揮できないので、まあ、ちょっと軽めに、コンポタージュ、コーンスープですね。カロリーメイトみたいなやつ、ね、北海道バター、いただきます。ああ、朝にいいな、コンポタ。うまっ。はい、というわけで、タクマインとのコラボでーす。さあ、子供がよー、怖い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 。スイッチの入り方が怖い。さっきまで違ったのに。こんなに多くなったのに。はい、こちら、タクマインの皆さんです。いらっしゃい。いらっしゃい。いらっしゃいます。
今日初コラボということでね、この後、僕たちのね、方で大食い撮影をして、その後白米に、チャンネルで動画を撮ります。はい、はい、僕らの動画はピーナッツバターいっぱい食べよう選手権。あれ聞いたのも違う聞いたのも違うよね怖いなということで、頑張って食べていきたいと思います。はい、いや、すごいよ。いただきます。ピーナッツバター食べた後だった。すげえ。コラボ撮影終了しました。お疲れ様でした。ただいまの時刻が8時ぐらいですね。なのでちょっとこの後家に帰ったら10時過ぎぐらいで、まあ今日が最終日なんですよ、一応。まあ今のところお腹空いてないんで、そうだね、まあ深夜にもお腹空くから、まあなんか食べると思うので。食べるんだ今週も。え、待って、今日土曜日だよ。そうだよ、俺月曜日から始めたんだよ。明日もあるの？明日もあるよ。あ、スカース、やばい、危ね。6日密着になるとかあった超中途半端になるとかあった。まあ、とりあえず帰ったら、また会ったらまた回したいと思います。はい、今週もお疲れ様でした。はい、というわけで、ちょっとね、あの後帰ってきてお風呂とか入っていろいろしてたらもう12時過ぎです。で、帰り際にですね、ちょっとおにぎり食べちゃって、あの、おかすぎて、ちょっと人がいっぱいいたんでカメラ回せなかったんで、おにぎりを食べました。今日の、摂取カロリーの方なんですけど、3000キロカロリーぐらいですね。今日は結構取った日だと思います。で、明日がね、オフです。なんだろう、この1週間ね、ちょっと特殊だったんだよね。なんでこんな特殊な時に1週間密着回しちゃったか分かんないんですけども。で、翔ちゃんが明日編集担当なんで、まあ、翔ちゃんオフではないです。まあ、こうやってあの編集を担当する日はね、オフじゃなくなってしまうので、こんな感じで3人で回してます。じゃあ今日はもう寝たいと思います。おやすみなさい。はい、皆さんおはようございます。というわけで今日が最終日でございます。今の時刻がね、ちょっとお昼前なんですけども、午前中から夕方ぐらいはちょっと買い物をね、ちょっと買いに行きたいものがあって、それを買いに行くのと、家に溜まったペットボトルを全部捨てに行くっていう今日のタスクがあります。で、その間にね、なんかどっかでご飯食べれたらいいなと思ってるんですけども、多分ラーメンになるよね。じゃあ早速行きたいと思います。はい、ちょっと諸々買い物とか終わって、ただいまの時刻が2時ぐらいです。ちょっとめっちゃ遅くなっちゃった。今回お昼ご飯食べるところはラーメン用です。みんな分かってるって顔しないで。分かってるって顔すんな。俺も分かってる。日月堂っていうラーメン屋、結構有名だと思います。日月堂、まあ味噌ラーメン専門店ですね。僕結構家系とかで、よく食べるんですけど、なんだかんだ味噌が一番好きなんで、早速食べていきたいと思います。はい、皆さんこんばんは。あのラーメンの絵からね、だいぶちょっと、立ちました。いや、立ちすぎだな。立つって言っても今の時刻が12時前です。ちょっとあの後福岡にね、レイクタウンの方まで行きまして、で、ちょっと夜ご飯にこれ、はい、人がマジ多すぎて、土日だったんで、ちょっと夜ご飯ね、ピザだったからお腹が空いちゃって、なのでこちらプルダックパック麺を作りました。いや、最近ハマってんだよね、プルダック。めちゃめちゃうまい。もう美味しく作れるようになった、ちゃんと。ちょっと水分があったら美味しいんだよね。いただきます。おう、うまくそうよ。辛いの食べるとそれタック入れちゃうんだよ、最近。前出なかったんだけどね。なんでですか。知ってる人います？とりあえず今日取ったカロリーなんですけども、2400キロカロリーぐらいですね、今日取ったカロリーは。まあ普通の平均男性のカロリーです。取ってないね、多分。どうだろう。まあ明日体重測定なんで、朝でこれ食べてもうあと寝る。クソデブだな食べて寝る、クソデブだな。では皆さんおやすみなさい。明日の結果発表でお会いしましょう。はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。本当、まあ何もしてないもんね、このそうカメラ回しただけでしょ。そう。じゃあ早速発表したいと思います。はい。一応1週間前の体重が 71.6kg です。 71.6kg 副カメラ込み。ああ、じゃあもうちょっと少ない可能性もある。そうだね、全く同じで撮ってる。全く同じ服装で撮ってます。何キロ太ったかマイナスか。ああ、まあまあ、どっちかに。そのパターンも捨てれないのか。ちなみにどっちだった。いや、痩せたらもう怖い。
なんか、悪魔の実でも食べてなんかその体重から嫌われてるみたいな。あ、そういうの。まあでも、リアルなところね、割とタクだから体重は増える気はしないけど、うん、痩せることはないと思う。ああ、さすがに 600g。 ああ、 0.6g。 いいとこと、 6kg 切っちゃう感じね。いや、本当に願ってるのは 2kg。 はいはいはい、はい、願うの願うの願うの。まあ、そしたら俺1キロかな。おお、ジャスト1キロぐらい。1週間僕が太ったグラムは、はい、朝を迎えたので体重の方を測っていきたいと思います。前回 71.6kg です。さあ、何キロ増えてるのか、いきます。怖いな。え、すごい。プラマイゼロ。ゼロ。プラマイゼロです。すごい。ぴったり。71.6。71.6。怖っ。なるほどね。やばい。俺でもびっくりした。え、そんなことあると思う。一週間企画とかさ、うん、昔よくやってて痩せるとか、うん、結構そのうちやったんだけど、プラマイゼロ。すごいね。俺これやったら多分。要は運動もせずに、うん、もう太るかでやってたら、多分俺だったら2キロは増えるよ。ぶっちぎりだよ。うん、タクの体を知りたいよね。どういうあれ処理されてんのって。あれ、なんで去年ダイエット企画やったじゃん俺ら。ああ、その時は 72.8 だった。2ヶ月のダイエットで70点ちょっとでした。そっからずっとまだキープしてるっていう感じなんだよね。え、やすやすの実でも食ってるやっぱ能力者だよねってな感じで1週間でした。でもすごい興味深い。面白いよ。ちょっとこれは出そう。出そう。どっかに出そう。研究結果提供してね。高評価、コメント、チャンネル登録よろしくお願いします。お願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。風を切って走ってゆく希望の街へと。本日もご視聴ありがとうございました。どうでしたか僕の1週間密着は。いや、ちょっとね、食べるものがね健康すぎって思った方は大変申し訳ございません。いっぱいこれからもラーメンを。明日のアクシデンターズは3日間カロリー消費対決です。誰が一番カロリーを消費するかという企画です。明日の動画もお楽しみに。